は大きく富士山がご覧いただけます。本日は天候の出発にご協力いただきまして、誠にありがとうございます。現在、ご搭乗の飛行機は高度38,000フィート、メートルに換算いたしまして約11,600メートル上空空で順調に飛行しております。この後、名古屋市、琵琶湖、岡山市の上空を通過いたしまして、本格迎飛行を続けてまいります。本日は向かい風が非常に強く、ただいまのところ目的地八甲田空港には定刻よりも10分遅れまして、午前11時25分頃の到着を見込んでおります。なお現在の現地の天候は晴れ、地上気温は摂氏丸9度と連絡が入っております。航路上のこの先の天候は引き続きおおむね良好と予想しておりますが、突入規制に揺れに備えまして、ご着席の際はシートベルトを常にお締めいただきます。お願いします。本日のスタッフライブをご覧いただきまして、ありがとうございます。
今福岡空港に着陸いたしました。安全のためベルト着用サインが消えるまでシートベルトは腰の低い位置で緩みねじれのないよう締めのままお待ちください。また上の物入れを開けた際にベタの手荷物が滑り出ることもありますのでお気をつけください。上の物入れにはお土産袋などよく似た手荷物がございます。ご確認の上お乗り間違いには十分ご注意ください。これより通信用の電波を発信する電子機器類もご使用になれます。なお、携帯電話での通話はお控えください。今日もスターフライヤーと ANA の共同運航便をご利用いただきましてありがとうございました。またのご搭乗を心よりお待ちしております。この飛行機は間もなく停止します。降りの際には携帯電話、タブレット端末、貴重品や傘など忘れ物なさいませんようお手回り品をお確かめください。また上の物入れから手荷物をお取り出しない際には周囲の方に当たらないようご配慮をお願いいたします。この飛行機は間もなくいたしますと停止しますが、頭上のベルト着用サインが消えるまでは席をお立ちになりませんようお願いいたします。